はい。すみません。ありがとうございます。今日はいちごちゃんなんですね。そうなんです。今日はいちごちゃん。親バカだからいろいろね持ってるんですよ。もうああでもないこうでもないって。でも可愛いお洋服たくさんありますからね。そうなんですよね。でもねやっぱり大型犬はちょっと少ないので、そうですか。いろいろねあちこちとやっぱりネットで調べたり、あとね実際服って着てみないとわからないところじゃないですか。そうですね。でもねようやくこう試乗できるところを見つけて、試着できるところを見つけて。あ、そうなんです。そうなんですよ。試着ね大きいショッピングセンターなんですけど、某有名なそこでねワンちゃんも一緒にこうやって入れるんですよ。一緒に入るので。でも外でっていうと聞いたったらありますよね。はい、いいですよ。バニー起立。そうだよ。進め。バニー進め。すごいわ。バニーそうだよ。そうだよ。座れ。そうだよ。そうですかね。はい。ありがとうございます。ちっちゃいのいるんですけど。何犬ですか。パピオン。パピオンもいいですよね。可愛いですけど、ちょっと最近大きいのに迫力を。やっぱりねそれぞれ良さが分かっているとねそれぞれいいですね。もう小さいのもねいいし、パピオンもう耳がね耳がフランスのいいですよね。はい。可愛いですよ。ちゃんとこう言うこと聞いてくれる。ね、この子まで言うこと聞いてくれるとこう散歩行ってもこう大きいのにこうみんなこうやられてない。本当にやるのはやり方次第ですね。引っ張るかどうかとか、やっぱりどうにでもなるって言えばどうにでもなるかなって気がするんですけど、ねバニ君、プーセ、そうだよ。なんかゴールデン飼ってる人って、みんなもう散歩が困るって言われる。引っ張られる。家族でもこうできない。私しかできないのよみそれったいな。てどうですか。今キャンペーンやってまして、6月いっぱいまでなんですけども、抽選でこういうテントですとかこういうポットですねが当たるんで、いいですね。もしこっちが150名でこっちが100名です。バニ君回ってバニ君じゃあお願いします。バニ君、じゃあお願いします。バニ君、バニ君、バニ君。
パニくん、パニくん、そこがいいの。パニ進めありがとうございます。よかったね、バーに絵になるね。パニくん。本当？あれ、可愛いかな。可愛い。どうも。パニくん。パニくん。そうだよ。パニくん。そうだよ。パニくん。そうだよ。パニくん。パニ。お利口さんなの、バニー君は。バニー君はお利口さんにしとるの。そうなの。お利口ちゃんなの。だよ。そう。パニくん。間違えるね。間違えたにも思いっきり笑えてきたバーに間違えて。あ、そうか、抱きついてるのね。あ、すみません、どうもありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。よろしくお願いします。乗れ。そうだよ。そうだよ。そうだ。よいしょ。そうか。パニくんはリコンさんか。そうか。そうなの。パニくんはリコンさんなの。あ。そうか。そうか。あ、間違えた。どうもありがとうございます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 。